はい、こんにちは。デーボンです。いつも動画のご視聴ありがとうございます。今日は、台車のワゴン R なんですけど、以前から、ブレーキ踏んだ時にこう減速していくとガガガガガガみたいな、異音が出ていて、でそれの修理を、やってみようと思います。16万7000キロ、結構いってます。ちょっと走行しているところを撮影して、異音が取れるかちょっとやってみます。ブレーキ踏みます。このガガガガガガガっていう音です。聞いた感覚ではフロントの左側から鳴ってるように感じるんですけど、ブレーキ踏んで減速した時なんで、もちろん最初ブレーキを疑ったんですけど、前のディスクブレーキ前散々見たんですけど、特に、異常ないんですよね。引きずりなんかもないし、であと旋回時、ハンドル切ってこう曲がる時ですね、その時もガガガガガガみたいな音がするんで、ドライブシャフトのジョイントも良くないだろうっていう感じもしていましたね。時々そんな音もしてたんで、ドライブシャフトのジョイントがダメなんじゃないかなと、検討はつけていました。で部品は中古のドライブシャフトを、買っておいたんですけど、結構前だいぶ経ってしまいましたね。なんかクモの巣張ったりホコリかぶってます。とりあえずこの中古のドライブシャフトに、変えてみようと思います。特に引きずりもないし、パッドの当たりもそんな悪くないんで不具合なかったですね。ではドライブシャフト外していきたいと思います。ドライブシャフト抜くと、ミッションオイルが出るので、ミッションオイル先に抜いておいて、結構鉄粉ついてます。ドライブシャフトナットの、カシメを外してナット緩めます。
はい、ドライブシャフト外れました。ブーツ破れなんかないですけど、まあひびはありますけど、ジョイント動かした感じはよくわかんないですね。明らかなガタなんかもいまいち感じないですけど、ドライブシャフトからの音じゃないのかな。まあとりあえず変えてみます。ここにスナップリングが止まっています。これを外すとここが抜けます。
はい、すっかり暗くなってしまいましたが、できたので試運転行きたいと思います。ブレーキ踏んだ時の異音は治っているんでしょうか。はい、ブレーキ踏みます。おお、音しないですね。音しないです。雪あってここは通れません。ダメだったドライブシャフト、ばらしてみましたが、こっちのアウトボード、アウター側はあんまり傷んでないように見えました。で、このインボード内側が、このケース内がこう荒れてるんですよね、ところどころ。これが異音の原因じゃないかと思います。このグリス拭いたウエス見ても、このキラキラしたの分かりますか？この金属が削れた破片ですよね、これ。多分音の原因はこっちだと思われます。ブレーキ踏んだ時の異音だったんで、まさかドライブシャフトだとは、最初は思いませんでした。最初やっぱブレーキかなって思ったんですけど、ブレーキは何ともなかったんで、ただ変えてない右側のドライブシャフトもなんか音してましたね。なんか曲がるときカカカカカカって、まあそのうち変えようと思います。はい、今回の動画は以上になります。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価もよろしくお願いします。ではまた。